橋田優です。こんばんは、武井宏奈です。こんばんは、早川洋平です。さあ、オトラジ始まりましたね、はい、さあ、もう30回ですよ、井田さん今日。いや、びっくりだよね、うん、なんか、はいはい、なんつうの、大して気合いも入れずにダラダラやってるうちに30回になるっていうさ、はい、というわけでですね、まあ、30回を記念してというわけでもないんですが、あの、はい、僕たちの、オトラジ初の、人物特集というのをやってみようと思います。あ、意外となかったですね。はい、うん、でね、何をやろうかってね、ちょっと話したんだよね、はい、肝心の誰にしようかってね。そうで、結局ですね、日本で一番有名な作家をやることにしました。今日の服装と関係あるんですか？今日の服装、やや関係あります。いきますよ。これ混乱しますね。はい、はい、日本で一番有名な作家は誰か。スーパースターだね、本当の。で、これパッて思い浮かぶの、もうね、その、いろんな、和歌だったり、まあ、古の人だったり、現代小説だったり、全部含めた上で、一番有名なのこの3人だと思うんだよね。あ、なるほど。で、各時代を代表して、紫式部、はい、うん、はい、源氏物語、はい、松尾芭蕉、俳句の、始祖ですね。まあ、始祖っていうか、はい、まあ、中高の祖なんだけど、うん、で、夏目漱石、うん、でも今さ、紫式部の源氏物語ほとんど読んでないでしょ。名前知ってるだけ。うん、わかんないですね。で、夏目漱石もほぼ読んでないよね、みんな。まあ、大きな声じゃ言えないですけど、ね、漱石、まあ、全部読んだのって何冊ぐらい？全部読んだ、漱石の長編を全部読んだのって何冊ぐらい読んだの？どれが長編なんだろう。わかる、その感覚わかる。タイトルだけ上げてじゃあ。こ、心。読んだ。読みました。はい、心と坊ちゃん、うん、心、坊ちゃん読んだ。坊ちゃん、坊ちゃん読みましたけど、うん、覚えてないけど。覚えてないわ。すごい昔です、うん、中学と高校とかの時。そう、だからその辺のなんか割と初期のものを一本教科書で名前を知ってるぐらいで、うん、夏目漱石も正直なところほぼ読まれてないです、うん、ところが松尾芭蕉は俳句いくつか挙げられるでしょ、はい、はい、早いものがしです。え、嘘。古い池や飼わず飛び込む水の音。あ、知ってる、はい、以上です。知ってる、みんなが知ってるっていうのは山のようにあるでしょ。え、あと何があるんだろう。いや、いろいろあるよ。あ、じゃあ知らないで実は知ってるっていうのが、僕らのオトラジ偏差値があらわにされてます。え、荒海屋って言われたら出てこない？ダメよ、ヒロンさん、調べ始めたらダメだよ。え、荒海屋で出てこないか。え、わかんない。マジか。いや、佐渡に横たわる天の川っていう。あ、知ってる。ほんとそれ、後付けじゃないですか。え、それ聞いたことありません。でも、いや、みんな聞いたことあるよ、ね、じゃあサミダレオでわかんない。あ、それもなんか聞いたことある。なんだろう。集めて林、何川でしょう。え、あ、ダメだ。何川？菊間川。違います。最上川です。あということで、今現代で生きているあらゆる、まあ、日本の歴史上の作家の中で一番の大物は結局芭蕉じゃないかって僕思うんだよね、うん、で、しかもその俳句っていう日本独特のこう、ね、17文字のものすごく短い文芸を一人で大成して全部作り上げたみたいな人だし、うんうん、なのでそう考えると、まあ第1回目で人物を取り上げるならやっぱり松尾芭蕉かなということで芭蕉を選びました。これ伊良さん、ちょっと若干脱線しちゃうんですけど、そもそもでね、はい、こう、作家っていうとやっぱりどうしても、うん、まあ、少なくとも僕は小説家の人をイメージするんですけど、うん、松尾芭蕉は、ね、やっぱりその俳人というか、そうだね、うん、いわゆる伊良さんの定義でいいんですけど、作家の定義って何でしょうね。いや、別に僕なんか詩人も作家も、脚本家も、うん、あるいは、まあ、小説って言葉はなかったんで、紫式部の頃は随筆だったり、うん、ああ、そっか。ああいう不思議な、ね、王朝の物語だったり、そういうのを作る人全部含めてでいいと思うんだけどね。うん、創作物を作る人、言葉でっていう。文章にも当て、もっと広くてもいいってことですよね。うんうん、全然いいと思う。うん、じゃあ、より広いな、その中で。日本一ってことですね。そうでね、特にまあ今回も松尾芭蕉をやるんですけど、うん、はい、やっぱその過程でやっぱ俳句はいいなっていうのをちょっと今回思いましたね、うんうん、だからこれね、僕たちのオトラジ見てくれてる人、はい、ほとんど俳句見てないと思うんだよね。読んでないと思うんですよ、うんうん、なのでぜひ読んでほしいかな、うん、ということでちょっと、実はちょっと離れてみると一瞬撮ってきますね。はい、どうぞ。いいですね、このズーム。でも俳句と短歌の違いがいまいちよく分かってない。私もうそっからですよね、うん、うっかり忘れていたんですが、これ今から30平成、はい、こういう和都字の
へえ、かわいい。和紙の本ですね。すごい。で、落石紙って書いてありますけど、はい、まあ、その辺に落ちている石ころの集まりみたいな感じで、平成4年9月。うん、で、この時僕会社で、こうやって好きな俳人の句をですね、筆ペンで写しているわけです。あ、すごい、イラさんなんだ、これ。そうそうそう。書いたの。これを毎日一人一句やってたんだよね。すごーい。うん、なんだろう、その俳句がいいと思ったきっかけとかなんかあるんですか？いや、だからやっぱりこの頃なんか句会を初めてやって、うん、面白くてハマったんだよね。例えばこれなんかよくない、ね、ほら、はい、これです。読める？これね、まな板って読みます。あ、それ一文字で。へえ。まな板や青菜で拭うイカの墨。これ綺麗でしょ。すごい。あ、イカの墨がまな板にビャッと飛び散っちゃった、うん、それを青菜の切れ端でさっと拭って次の料理を作る、うんうんうん、ね、鮮やかだよね、色も綺麗、文字だけなのに色が見えますよ ね、本当ですね、動きも分かるし、そうそうそう、うん、だからこんなのをね毎日毎日やってたんですよ。へえ。で、俳句ってはすごい面白いなと思って、うん、これは割と現代の俳人とか江戸の古い俳諧が入ってるんですけど、はい、そこから、これに戻ったんですね。ずん。ああ、俳句集。場所。場所俳句集。生涯の全俳句。で、これね、チェックしたシートです。ずん。場所って生涯に900ぐらい作ってるんだけど、はい、ここに書いてありますね。735は40代以降なんですよ。だから40歳から本格的に。作り始めていると。900分の735は40代以降。そう、735。へぇー、人生これからだな。いや、ほんとそうだよ。で、ところどころ好きな句があるとこうやって赤い丸をつけたりしてチェックをしていっていたっていうことですね。へぇー、うん、というわけで、うん、はい、ごめんなさい、いいよ。俳句みたいなものって海外にはないですよね。うん、あのね、定型の詩はあるけど、もっとやっぱり言葉数が多い。そうですよね。なんで俳句ってそんななんかすごい文字数制限されるじゃないですか。うんうん。だからなんか日本人独特のそういう物事をギューってコンパクトに表現したいっていう欲求の表現なんじゃないかな。うん、うん。17音だもんね。ねえ。うん、ミニマル。海外だとやっぱりもうちょっと多くなるんだよね。うん。なんか不思議な感覚。これあえてね、なんだろう、まあ、昨今のなんて言うんだろう、左脳的なというか、こう何でも時短とか、うん、これ何のメリットがあるの、うん、そういうね、こう、まあ、僕も昔フェリックス消えかけてないですけど、たまにそっちに行きそうになるんですけど、うん、そういうちょっと意地悪な観点から見たときに、うん、こう俳句って何がいいんでしょうね。そもそもこの質問自体は下世話ですけど。いや、だからね、俳句の一番いいところは言葉の表現力がビュンってちょっと一回ジャンプできる。あ、自分の、うん、そうそうそう。みんなが使う企画書だとか作文もうまくなるから、早く読めば。そして2番目に。そうなの？うん。自分で見たことのない景色とか感情とかを動かされる。はい、ああ。そして3番目に、やっぱりなんか、それぞれの俳句を作ってる人の人間の面白さだよね。うん。なんか今回はその芭蕉の人生を追いかけ、作品を追いかけながら、松尾芭蕉って一体本当はどんな人だったのっていうのをやろうと思います。で、今回のメインになるテキストはこの芭蕉の全句集と、これ嵐山幸三郎さんの芭蕉紀行、はい、これねすごく面白いので、面白かったですね。俳句にちょっとでも興味のある人はぜひ読んでほしいですね。新潮文庫で出ています。なんかね、その本のあんまネタバレになっちゃあれですけど、その右側の本、うん、左なのかな、皆さんと見た嵐山幸三郎さんの本、うん、はいはいはい、僕もこう読んだんですけど、もちろんその俳句、芭蕉の句そのものについても出てきます、うん、やっぱりそのね、人生だったり、うん、あと単純に句を、この句を書いても、その句の裏側には当時こういう芭蕉がね、状況で、しかもここの句の裏には実はこういうのも隠れてる、うん。なんかそういうのよく、まあまあ当然作家だからあれかもしれないですけど、嵐山さんもすごいですね、ここまで調べる。いや、だから好きでずっと読み続けて、うん、でしかもその芭蕉が行った旅をそのまま現代のね、ところでもう一回旅をし直したりしてるんで、ね、どんどん中に入っていっちゃうんじゃないかな、うんうんうん、いや、でも俳句はね本当に面白いので、文章を書く人には絶対おすすめかな。なんか高校の時俳句の授業があって、うん、その時に
一句自分で選んでその句を解説するっていう授業があったんですけど、うん、それ何の句をやったの？それが覚えてないんですけど、あ、やったな。ただ覚えてないよな。そうなんです。ただ私その句にすごい感動しちゃって授業中に泣いちゃったぐらい感動した句があったんですけど、ねえねえ、それさ、何か欠片も覚えてないの？なんか ね、鳥が出てくる句だったんですよね。いっぱいあると思うんですけど、鳥が出てくるなんていっぱいあるよね。場所？いやー、わかんない、もう本当に覚えてないんですけど、ちょっと今何かなって思って。でも授業でやるくらいだからメジャーなやつ、多分有名なやつだと思います。うん、なんかもしかしたら松尾芭蕉かもしれないし、そうじゃないかもしれないし、でもなんかいい国巡り合いたいなと思います。ちなみに前回ちらっと話しましたけど、芭蕉っていうのは何だかはもうわかりますよね。言っていいんですか？はい、バナナですよね。そうです。芭蕉はお弟子さんにバナナの一株もらうのね。うん、それを自分が住んでる深川の湯よりに植えるんですよ。そうすると日当たりが良かったせいで、その場所はバナナの木がどんどん伸びて、なんかちっちゃな実をつけるようになって、みんなから芭蕉庵って呼ばれるようになるの。芭蕉っていう意味がバナナってことなんですか？そうです、そうです。あ、だからバナナの木を植えたらバナナがすごく育っちゃったんで、自分の湯よりに。この絵は全然芭蕉と想像つかない。そうそう、だからその前は松尾桃青っていう桃の青って書く、うん、青い桃っていう名前だったんだけど、だから、まあ、40歳ぐらいの時に、うん、桃からバナナに変わった人なんです。どっちにしてもフルーツですよ。そう、そうですね。意外でしょ、まあ、うん、意外です。なんかちょっと、ね、しかもね、これそろそろもう時間になっちゃうからあれなんですけど、うんうん、このね、嵐山さんの本では、芭蕉のですね、バイセクシュアル、あるいは、どちらかというともうホモセクシュアルの成功に関してバッチリ書いてあるんだね。うん、なのでそれはまあ今回ちょっと後の方に回しますけれど、本の中にその意味でももう BL が好きな人はこれ絶対読んだ方がいいで。へー、ここに来ますか。ものすごい盛り上がってるから、うん、命がけの恋をしてる。確かに。男と、うん、そんなことまで書いてあるんだ、その本。書いてあるんです。すごい。でも、ある意味、ね、イラさんおっしゃったように、あれですよね。なんか、まあ僕なんかは学がないんで、なおさらですけど、うん、まあインタビュー好きなんで、人から結構何でも入るんですけど、うん、だからそういう感じで入ってもいいってことですよね。俳句がまだなんかハードル高いな、みたいに思っても、今日のこの話を見て、ちょっと芭蕉がまず面白そうだな、みたいな。いや、だから BL 方面でそんないいネタがあるんだと思って読んで、でもそしたらその中の句で、例えば、うん、死んでしまった彼のことを歌っている句とかがあるの。へえ、ロマンチック。で、それはみんなが知ってる句。そうなんだ。そう、みんなが知ってる句を、死んだ自分のかつての恋人のことを思って読んでる句なんですよ。ちなみにそれはセミが出てきます。それはもう後で教えてくれるんですか？後で教えます。でも芭蕉で有名なセミの句っつったらもう1個しかないからね。ほうほうほう。でもこれで今俳句を知ってる人はもう今わかるから、うん、あの句だなって、うん、なるほど。まだ、なんかそういうのがちゃんとわかる人になりたいじゃないですか。なりたいですね。なんかもうぼーっと生きてて、なんか変な YouTube 見てテレビ見て、ねえ、変なドラマ見てる時間じゃないんだよね、もう今は。そういう時代じゃないから、もうちょっと、ね、勉強しよう。楽しいから。はい、楽しみ。はい、ということで、まあ前半はこんなところで。はい。質問は、イロンさん来てるかな。はい。じゃあ質問いきたいと思います。上司の指示が的を得てなくいいことが多く、だけど反論するのも面倒になってきて、やる気がなくなってきました。だけど上司のことを尊敬し心からついていきたいと思っている人なんて周りにいません。そんなドラマのような上司って存在するんでしょうか、うん、という質問です。あのね、いない。半沢直樹的な人はいない。いないっすね。そうですか。考えてみてよ、うん、習近平の下にそんな優秀な部下が出てくると思う？上の顔ずっと見てないといけないんだよ。だって逆らったら殺されるかもしれないっていう、うんうん、で大企業の社長だってよく社長になる人に、聞いてみると一番多い答えって自分の仲のいい人が社長になってその引きで自分が社長になったっていう、要は順番なの、そういう、うんうん、そうなると抜群に切れて仕事ができてっていうだけでは出世しないっていうのが確かに。ほんとそれはそうですよね。そう、うん、仕事ができるだけじゃ出世しないのは本当に。そうそうそう、だからそういう時に
要は何を言ってるかよく分かんない指示の仕方をするって言ったら、忖度して心を読んであげて気を使ってこういうのがしてほしいんだろうなっていう仕事をするやつが優秀なので、そこを頑張りましょう。それは本当そうなんですよ。それ海外でも結局はそういう感じなんですかね。はい、一緒一緒。そうですよね、うん、最後はそこはね、うん。逆にできる人はこことここをもっと詰めるみたいなことでガンガンに言ってくるから、あまり優秀で切れるやつっていうのも扱いにくいよ。なるほどな。だってほら、確かにそう、ほら、森かけ事件のほら、某財務局長は、ね、財務省の中でもパワハラで有名だったって言うじゃない。そういうようなやつもいっぱいいるわけだから、パワハラでひどい人に比べたら、言うことが曖昧な人の方がいいやぐらいで、いいじゃない、なるほどな。なんか、私、なんか同じようなことで悩んでたことがあって、この方と、その時に、それは自分より相手の方ができるって思ってるからそういうふうに思うんであって、相手が割り箸で戦ってんのに、こっちは剣振り回して戦ってたらおかしいでしょって言われて、確かに相手割り箸振ってんのるって思ったらなんかちょっと可愛く思えてきて、それでちょっと気持ちが落ち着いたことある。いやでもその人大人だね。すごい、いや、お疲れですよね。なかなか素晴らしいね。でも実際にはさ、年を取って、まあなんとなくポジションが上がっていく年功序列でっていうのがほとんどなんだから、あんまりまともに相手にしない方がいいよね。できない上司は。なるほどな。ただ自分がその場になったら、今度逆にできる人は部下を詰めるから、そうあんまり追い詰めないでねって思うね。これぐらいできるでしょうって言うとよくないじゃん。確かに。まあ難しいですね。さっきの社長の話で戻ると、なんかこう、まあ僕は社長ってほどでもないですけど、超零細企業ですけど、でもそれでも、これスタッフとか見てるとあれなんですけど、やっぱり逆に、まあありがたいことで優秀なメンバーに支えてるんでなんとかですけど、でもやっぱ優秀すぎて、なんかあんまり、もうちょい優しくしてるぐらい逆に僕は思っちゃう時があるぐらい。だから、そう、さっきの話に戻ると、そうだからなんだろうな、その社長に上がっていく人って意外と超優秀だから社長に上がるっていうよりも、そういう和を、ね、よく言えば和を重んじるとか、その元々社長とかそういう人たちとうまくやっていく人が上がるっていうか、いいか悪いかは微妙なとこだけど、ちょっとわかる気がしますよ。まあ日本はね、その先代の社長を倒して自分が社長になるみたいな人いないじゃん、あんまり。まず聞かないです。労働不祥事がないと、それと人間同士だからね、相性があるからね。そうだその曖昧な人とうまく息が合うみたいな部下もいるわけだからさ。そうなんですよね、相性ですよね、最後はね。でも相性って無理やり合わせられないじゃん。本当本当。そうだからもうしょうがないね。じゃあそんなにこうなんか真面目に捉えず。そう、流すぐらいがちょうどいいってことですね。あのね、あの上の人を部下だと思って見ればいいんじゃない。ああ、そうですね。あるいは本当にただ年だけ取ってポストに就いた気の毒な人だと思っていれば、まあ心の中は頭の中は自由ですからね。そうですね。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。さあ、ということで、後編続きは、こちらに URL かな、ニコ動の方でと思っています。なおですね、今日ちょうどこれ7月も末だと思うんですが、初月、複数月入会で初月無料キャンペーン、ちょうど7月いっぱいまでやっていますので、よろしければ、今なら、そんな感じだと思いますね。チェックしてみてください。はい、そして、おそらく YouTube も、もうこの流れてる頃には1000人になってるかな、なってないかなというところなんですが、あと、一押し、なんか選挙みたいになってきましたけど、お願いします。一票お願いします。はい、これ苦手なんですけど、なんか得意になってきたな。はい、ということで、後半もよろしくお願いします。はい、それではまた。またねー。